20日午前11時ごろ、京都府精華町の近鉄京都線新放園駅近くの踏切で列車と乗用車が接触し、列車が炎上する事故がありました。近鉄などによりますと、事故があったのは京都府精華町の近鉄京都線新放園駅近くの駒田7号踏切近くで、踏切に進入してきた乗用車と列車が接触したということです。この事故で列車の一部が炎上しました。怪我人などの情報については分かっていません。現在、消防が消火活動を行っているということです。